コミチャットです。そして卓球コーチの酒井紫音です。今日はですね、酒井さんとこちらをやってみようと思います。じゃん、ラージボール。ラージボールやったことありますか？ないです。そうなんですよ、ラージボールの経験をね、最初聞いたらないよって言ってて、でもね、公式の実績はね、素晴らしい方で、全国優勝も何回も経験されてますし、超名門校出身でやってきたということで、ラージボールやったらどうなるのかなっていうのを僕が見てみたいです。純粋に興味あります。どんなもんなのか検証していきましょう。では行こう。いや、でもめちゃくちゃうまいっすよ。そうなんですか？うん、うまい。あ、そうなんだ。はい。相手のボールってラージ使うんですか？使うんですけど、メインはパチパチですから、ね、ドライブとかも確かにこう、メインですけど、別になんかそこまで脅威にはならないというか、しのぎみたいな感じですか？で、あと、はい、続きやってみますか？お願いします。バックスキー対象。あ、サーブが出た高いんで気をつけてください。あ、そういうことか。はい、これはすごい浮くんで、ちょっと気に入れちゃうと。なんか質疑は、うん、すごい、めちゃくちゃうまい。あ、そう、これをやっちゃうんですよ。あ、確かに難しい。試合とかになるとやっぱ、より難しい。あ、確かに。ここでナックに飛んできたりすると、やっぱここはアンって浮いちゃうので、やっぱ公式やってる人がラージやると一番つつきに苦労しますね。へぇ、まあ、こういうのとか、まあ、すごい浮くんで、それをそれをやっちゃうんですよ。すごい。ちょっと危なかった。公式ね、ちょっと僕あのボロクソに言われたんで、あの一応ね、ラージボール私、あの全日本3連覇中です。はい、よかった。ラージボールはね、もう本当に僕負けられないと思います。え、なんか軽くオールマンやってみましょう。やってみたいです。やりましょう。マジで叩きつけるイメージです。あ、すごい。テイサーブとか出すんですか？あ、まあ基本公式で使ってる感じで出したらいいと思います、最初は。そうです、そうです。
今男子は出てないんですけど、昔はオリンピック出場してたような選手とかも、出てたんですけど、公式で無礼で男子だけ極めてる人にボッコボコにされたりする世界で、公式の強いが男子では通用しない。ようやく取られるところが来たかネットミスしちゃうんですよね。ワンコースでできてもオールインした途端もう癖で全部こねちゃうんです。落ちちゃう。次回の動画でお願いします。ありがとうございました。